はい、テントの設営も無事に終わりですね。ほっと一息ついたところなんですが、前回にですね、僕のところにあるものが送られてきました。それがですね、こちらなんですけども、秋葉神様ということで、このようなものが送られてきてですね、品名見てこれ、品名。これひどいでしょう。大人のおもちゃ的なものということでですね、届いてですね、本当にこのゆうパックのお兄ちゃんが、このおじちゃんこんなもん買ってんのかみたいな目でね、ニヤニヤしながら配達しに来たんですけれども、ね、ちょっとね、僕避けてたんですよ。もうこれ結構前にして、いつ来たんだっけな。11月の6日に、去年ですね、去年届いたんですが、ちょっと見て見ぬふりをしてたんですけど、もういい加減やれと。そろそろやれよということで、ちょっと中を見てみたいと思います。それがですね、なんか出てまいりました。こういう物体でございます。そして、中に、特大ゴム、上手に使用用途を守って楽しくお使いくださいって書いてあるんですけど、中にはですね、これなんだ、麻布、火種を炎にするための布10枚セットという麻布が入っております。そしてここに火起こしの仕方が入っております。火起こしの仕方。ってことはよ、焚き火にこれで弓式で火をつけろということですか。もう確かに僕はね、もうファイヤースチールでも火を起こしてますし、ね、たまにズルして、文化焚き付けとか使っちゃってますけども、今日はこれをやれということで、火がつかなければ焚き火はなしよという感じになっちゃうんじゃないかなと。火起こし器って書いてあるもんだってこれ。ちょっとでは早速ですね、組み立てて火起こしをしちゃいたいと思います。ただこれ送ってきたやつはこんなの、察するにでもこれは字の書体からして女性だよね、多分ね。察するに。これどうやってやんの？しかも前情報なしだからな。これの上に、ティッシュペーパー？これどうやって火つければいいの？この鉄棒はどうすんだ、鉄棒。わかんねえ。はい、入れちゃダメださ。地面に置いて上から下にの方が楽じゃない？楽？鉄棒、クラフトテープ。クラフトテープどこに入ってるの？これに、ここに鉄棒を通せってことか。このちっちゃい穴に。こうして、この紐を通して、こうして、ここを結んで、ワンクラフトさん、シコシコするのね。そう、シコシコしちゃう。で、これ結んで、こうしろと。これで長さ調節をして、4センチ、5センチぐらいの位置に、で、ここに、こう、クラフトテープで留めろってことはガムテープなきゃダメってこと？あれ、ガムテープあったかな？ねえんじゃん、もしかしたら。あったよ、なんでもあるね。真っ赤なガムテープが。いや、さっさと火起こしは今一生懸命準備してんだよ、藤井。これ入れる前に、こいつを先に入れなきゃいけなかったんだ。これ入れて、テープ下。で
でこうしてこれでどうすんの？手で2、3回回転させて紐をねじります。これ火つくか？でその下の麻紐につけろってことか。麻紐ほぐして、やべえ、まずこいつに火がついて、それからフェザースティックというやつが必要。それも作んなきゃいけない。結構時間かかんじゃんこれ、火起こしするまでに。おい日が暮れちゃうよ、早くしないと。やべえ、今日なんか焚き火がしたいのに焚き火見れないような気がするぞ。はっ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 は。てれてれってれー。割り箸。そういえば鳥取の時に割り箸あったなぁと思って、こいつをフェザーにすりゃいいんだよ。でフェザースティックを作って、で最終ここで燃やしてこっちに薪をもう燃える過程で話すからね。こうやって起こしました。燃えました。こいつに移しました。お、燃えたっつって、こうやって夫婦して、お、燃えたっつって、こいつのフェザーにそう、あるもんどうにかするしかないでしょ。でここになおかつ火がつきましたっつったら、これちょっとこのお手元の袋を、でこれちょっと麻を詰めといて、ここに落とす。よいしょ。段取りできたよ。段取りできてきた。でこいつをまずはね、汗だくになる？また脱がなきゃダメ？やべ折れちゃった。でこれここ。これでもう OK じゃね？やべえ、俺できちゃうかも。なんかできる気がしてきた。でこれでここ乗せて、兵庫の嬉しがりさん、割り箸使ったんならもう何使っても良いようだ。これどうすんの？これ2、3回巻いて、だって変なとこ行っちゃうよこれ。もっと巻いて、ジェネレーターおにぎり、日本茶3、機種を回す下に置かないと、お富士山、遠心力で上下にシコシコ、重曹アジサイさん、巻けるだけ巻く、ピオニ音符さん、もっと巻いて、上下にシコシコ、庄司中山さん、巻き方が足りまい、ストさんさん、面白そう、兵庫の嬉しがりさん、秋葉原人頑張れ、クラフトさん、溝にはめる。溝にはめる？あれ？一族さん、ブリガナ W。お富士さん、ドンクセ W。サムさん、リズミカルに。溝にはめるって変な方向行っちゃうよ、だってこれ。スワンさん、ドンクセレノア。ミルクカンさん、巻きつきが伸びきる前に横棒を上に上げてください。ピオニ音符さん、巻けるだけ巻く。は、かさ、火を足で押さえなさい。ワンクラフトさん、諦めましょう。これで、下に行く。だって変な方向行っちゃうよ、これ。あれちょっと待って。足で押さえろ。ほら焼肉を預けだな WWW。ちゃん風一族さん、ドンクセレナー、コピペ。いや、ドンクセレナー言われても、だって。だって変な方向行っちゃうよ、これ。変な方向行っちゃうよ。ほら。あれ？ちゃんとこの木の上乗っかってくんない？穴にはまらない。若造アットモグチャさん、焼肉のことだけ考えて集中。ピオニ音符さん、ティッシュは板の上。ティッシュは何？板の上？面白いコマですね。板の上？お富士さん、そう、あとは穴の上でシコシコ。ティッシュは穴の上？左手は添えるだけ？あれ？
変な方向行っちゃうんだよこれだって。くぼみない道やけどするフィニッシュさん指先燃えない。でだって変な方向にこれがずれちゃうよ。いより音符さん穴が完成するまでは変な方向に行く。あ、穴が完成するまではダメなんだ。ということで視聴者さんから送られてきた火起こし器を使って火を起こそうとしているわけですが、全くうまくいっている様子はありませんね。今回何の予習もせず試しているので、一体どうなったら火が起きるのかも、どのくらいの火種ができるのかも分かっていません。この火起こし器なのですが、小学生の自由研究の教材に利用されていることが多く、視聴者さんの中にも子どもの頃に経験した方がたくさんおられました。残念ながら秋葉人は初めての経験だったので、要領がいまいち分かっていなかったのと、地べたに置いて作業していたため、お腹が邪魔して苦しい。早送り状態にすると何回も体勢を変えている様子が見て取れます。この火起こし器はとにかく高速に回し、煙が出始め、さらに煙が多く出たあたりで素早く麻紐やティッシュなどに火を移し、フーフーしながら少しずつ育てていくらしいのですが、今のところ煙が起きる気配もありませんね。果たして火はつくのでしょうか。そんな時、見ている視聴者さんから有力な情報が。中山さん、円盤が固定用の道具ですよ。モリリン森彦さん、下の板を向こう側に、穴を自分側にしないで向こう側に。下の板を向こう側に、穴を自分側にしないで向こう側に、逆にしろってこと？こういうことでしょ？本当だ。穴を自分側にすると、これでうまくいくじゃん。これつきそう。ほら、焼肉。疲れた。これつく？本当につく？困った。これの体勢がさ、デブにはつらいよ。どうしてずれちゃうんだろう。これどうしてもずれちゃうんだよ。匂いはなんかこれ、来た。もうちょい、なんで止まんの。もうちょい。煙出てきた。なんで煙出てきたのに。煙った今。タイミングをつかんで。落ちる。でもほら、燃えてきたから黒く出すの。黒く違うんだよ。分かったよ。俺もこの体勢がダメなんだよ、きっと。分かった。僕はもう分かったよ。私テーブルやったけどよ。おい、おふじ、もっと早く言えよ。これ絶対地べただと力が入んないから。やっぱ地べたでやったのがダメだったんだよ。もうお腹が苦しくてさ、中身出ちゃうかと思ったよ。やっぱデブはこうやってテーブルのちょっと上でやらないと、ほらこれならずれないもん。ほら来るぜ。燃えたいだろう。ほら来た。来い。
焼肉。寒くなってきた。冷え込んできた、冷え込んできた。今つくと思ったのに。これもうそばに寄せといてね、これね。もうつくから。煙ってる、煙。ほら、頑張れ。ほら、頑張れ、頑張れ。もうちょい、もうちょい。ダメ。もうちょい、煙出てる、煙。壊れた。もっとさ、すんなりつくのかなと思ったら、そうでもないんだね、これ。だって小学校教材だぜ。よし来い、煙来た。来た。おい来い。煙来た。よし来い。壊れたよ。壊れた。もうちょっとだったのに。いや、今煙出てきた。夫婦一緒だって円盤が吹き飛んだんだよ、この。これをもうちょっとちゃんと貼っとかなきゃダメなの。煙来た。先生、煙来ました。もう少しです。あれ、なんでだろう。これほら回んなくなっちゃった。なんでこれが回んなくなった。あれ、せっかく火出たのに、煙出たのに、もうこれ貫通しちゃったの。貫通しちゃったんだ。ダメだ、この穴が貫通しちゃったんだ。だからだ。ミルク換算、穴を変えてみるとか。別の穴に挿入。またそしたら一からじゃん、これ。でもなんかこの棒の先っぽが丸くなった分やりやすい。ほら、棒の先ずれなくなったもん。棒の先が丸くなった分、これいきそう。いっちゃう。煙が出たら夫婦したんだけどさ。回すことにも慣れ、なんとなく煙が出ているのですが、オレンジ色の小さな火種は生かすことができないまま3時間が経過しようとしています。さすがに見ている視聴者さんたちも疲れてきたのか、イライラしている感じがコメントからも伝わってきます。またひたすらに火を起こそうとしている秋葉人も疲れが溜まってきました。よいしょ。ダメだ、この抵抗が。何回失敗しました？ 1,2,3,4,5,6,7,8,9 回失敗した。9回。何そこで止まっちゃうって。腰が痛い。ちょっと待った、腰が痛い。いやー、こいつはつかねえな。さて、そしておもむろにバーナーを用意し、組み立てています。また次回ということで、ちょっとビデオ撮っとくかの。はい、ということでですね、なんだかんだ火起こしに3時間近く費やしたんですけども、つきませんでした。もうね、この穴がことごとく真っ黒だったんですけどもしかもキャスでざまとかヘタレとか言われまくっておりますけれども、いや、つくと思ったんですよ。もうね、5時ですよ、5時。まだね、テントしか立ってなくて、中何にも用意してないというですね。なので次回ですね、次回また
チャレンジをしてみたいと思います。今回ね、何も前情報を入れずに、やったんですけど、次回はちゃんと予習をしてね、YouTube さんで予習をして、それからね、やりたいと思います。お前ら、みんなでどいつもこいつも、ざまみろとか、ヘタレとか言いやがって、じゃあもう寒いからとっととですね、火をつけて、文明の利器、焚き火を初めて飯の支度にしてみたいと思います。ということで、火起こし、失敗です。友永さん、諦めるのか。よし、じゃあ火つけよう。これね、せっかくここまで行ったから、これも。次回は予習してからやるべ。ね、やっぱり。もったいないな、これ。で、次回。まったくもう、大富士山も何を持ってくるのかと思ったらね。すごいよね、バーナーってこれで火がつくんだぜ。見てこれ。この数時間返してすごいよね。文明の利器ってすごいよね。あっという間に一回あっという間についたぜ。そう、結局装置で着火。